おででの釣りチャンネル始まるよ。皆さんこんばんちは。おででの釣りチャンネルへようこそ。今日はですね、ちょっと復活第2発目ということで、爆釣を味わいたいという気持ちがありまして、ですね、ふかせかご釣りでコッパグレを、釣りにやってきました。コッパグレと言いますけど、たまにはでかいグレも来るんじゃないかなということで、楽しみたいと思います。マジで爆釣久しぶりに味わいてって感じでやっていきたいと思います。本日もよろしくお願いします。
最後ですこいつはね、このヒレんとこに毒があって刺されるとめっちゃ痛いので気をつけてください。でもね、食べるとめっちゃうまいです。よう引いた。すげえ引いた。
することとしました。はい、じゃーん、釣ってきました。約2時間で、真ん中の大きな30センチぐらいのアイゴですね。こちらが1匹と、グレが約20匹ぐらいですかね。アイゴはねちょっと敬遠されがちなんですけど、背びれ腹びれに毒がありますんで、そこを気をつけてさばけば、非常に美味なので、刺身にしたいと思います。でね、腹綿がすぐ臭くなるんで、なるべく早めにアイゴは腹綿を除去して、本当だったら釣ったその場で除去するのが一番いいんですけど、早速除去して刺身にして、グレは、グレしゃぶ用に、皮をつけたままさばいたのと、あと普通の刺身ですねにさばきたいと思います。こちらはさばいてる途中の写真ですけど、合計でね、6皿分、刺身ができました。これをね刺身とあとグレしゃぶでいただいて、めちゃくちゃ美味しかったです。はい、やっぱ爆釣は小さくても楽しいですね。はい、ということでまた釣りの熱量も上がってきましたんで、今後もいろいろ釣りたいと思います。本日も長時間ご視聴いただきましてありがとうございました。またね。